れ俺が作ったやつや。カシオペアに収めよったか。みたい。やった。今じゃあその呼びと欲しいって言ったら両方ともない。呼び欲しいと輸入してた。これは駅でも今飛びぐやない。よし。仏壇の横はもう構え中です。ラジコン技術の誕生日。まあ清人さんと喜ぶやろねこれ。います。結
構やかましいね。やかましい。狛江逆やかましいね。いい感じになるんですけど。カメラが逆に前行っちゃう。安定するやん。あとは着陸やね。人工飛行機っていう感じだね。何年ぶり飛んだっていうか、初めて飛んだんかあれ。そうそう。まだうち下ろさないから。絞ったらエンジンが死ぬ。まあこれも。早い。うるさいうるさい。ああ。